熱い曲ばっかじゃん。さあ、サンとツッパ、どっちが勝つか。ツッパチ、ブブマ戦争なんか強かったな。なんか何やってもなんか効かねえなって思う。さあ、ツッパチーム、前行ってもだって、あれ飛んでくるしね、サイクロン。クールタイムちゃんと考えていかないのか。サイクロンのクールタイムさえなければ落ちることないから、そこで斧に変えて突っ込むっていう。だけど武闘家に削られてこうムニッチが結局落としてくるから、今の試合ちょっと難しかったな。そうだね、ブブマ戦争、この時代、今のこの時期にこう戦士パラなしで突っ込んでますね。さあ、ロック見せるか。ロック満腹シンゴさん。さあ、決勝戦、シンゴ対シンゴじゃない、3対ゼンツッパ。さあ、じゃあみんなで見ていきましょう。3対ツッパ。あれはちょっとどうしようもなかったな。まあ、あれはなんか序盤ポイント取ってこっちが守る側に回んないと。あの構成強いよ、あれは強い。トーレンタル。ミスター・オゼー、セカンドアルバム、オリジナル・ゼニアス、Between the Bright and the Dark、April 20th on sale。やっぱ舞踏家にはバトか？なんかそんな、なんか見てるとそんな気がしてくんな。バトもまだ死んでないな。舞踏家にはやっぱバトかよ。戦士とパラ相手にもうバトマスターちょっと弱点。準備は OK、 始まれば爆笑、いつまでだって笑ってタイムずっとずっと、このまま一生、映画で言えば最高のワンシーン、切り取り貼ったアルバムな感じ、成功なんて二文字の感じより君の笑顔が何。タイガーはまだ目の前で、でもやる気ままなのタイガー。
次の試合ちょっと熱くしようか。ちょっとたまには次の試合何考えよう。次の試合どうしようかな。トーナメント戦にしてちょっとなんか変えていこうか。たまにまだストリングまぶしくねえ。太陽拳使えねえ。もともとデコ広いからな。小学校の時こう太陽拳習ったけど受けもうまいちゃった。もう二度とやんねえと思った太陽拳。全然まぶしくねえよってやつだった。チートだけできるだけ繋ぐ手のひら形は誰のため上げちゃまい。ダラダラ出るよ右手にマイク左手にナイフどれでも一緒単純じゃない。右手に愛左手も愛重ね合わす分守る誓い。約 50m 走の前にこう海洋圏5倍って言ってこうよく走ったもの運動会の時俺お前ら俺海洋圏5倍使うから、絶対お前ら俺に勝てねえって大体こう 2位か3位ぐらい。懐かしいな。そう金玉で飛んだりな。そうさあというわけで今回の優勝がさあこれどっち